1、2、3、4、5、6、7、8。間違えて捨てちゃう。これは卵でいい。これ混ぜてもらいたいな。わ、すごいいい匂いがする。いくらかとろっとしてくるの。難しいですね、確かに。全体的に入れたら。間違えて捨てちゃう。
ればあ、もうワンじゃん。そうなんだ。しながらちょっとカットしてる。でも皮にしてるからそんなついてない。そうだね。そうなんですね。だからどうしようかな。そう、そしてからまた美味しそう。炒めるとなんか。